いやあ、刹那圭介だよ。今回はネームエントリーやっていきたいと思います。これと。わあ、なんかいるね。ついに来たか。選ばれし者よ。我が名は、四天王最後の一人。最後の一人か、四天王。どんなやつかも知りたいけどね。腰抜けにしとこう腰抜け四天王最後の一人、魔王に救われるしこの生命、今やこそ全身全霊、我が必殺のアルコール 8% を受けるがいい。 8%？ アルコール 8% って、え、ちょっと待って、この腰抜けもしかして剣持ってるやん。いやーレイ、要は戦いに集中する。ほれポレポーブスブラッデーホルデポラッデブブブブダブブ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 ブラッデーブダブ。めっちゃ硬いな。やっぱ最後の一人一人倒した勝利。あの技、いや偶然だよな。偶然ってことにしといてもらおう。なんこれすごい色してますぜ。ねこれ色がすごいぜ。センス悪いぜ。魔王かこれ。魔王かもしかしてこれ。たけし、魔王たけし来たか。キャッツに選ばれし者。キャッツってなんなん。言葉は不要だ。さあ私を、私を殺してみそー。たけしが何か言ってるよ。わあ、たけしめっちゃかっこいいやん。名前の前にかっこいいやん。ヒー、戦いもヒートアップ。あー、サイドン京子がやられた。みんな頑張れ、サイドン京子の敵を撃て。倒すんだ。あ、倒した。これで終わりか。これでよかったね。たけし、たけし、なんだ今の一言。倒したのか。もう魔力の、魔王の魔力は感じない。やった、勝ったのですね私たち。お前はやられとったけどな。うん、城が崩れるのか。みんな脱出だ。刹那圭介さん、グスン、サチコどうした。サチコなんでこのタイミングでできたん。刹那圭介よ、よくやってくれました。これでこの世界に平和が訪れるでしょう。その通りや。悲しむことはない。しかしなんで悲しんでんだお前は。どうした。さあ行きなさい。行きますよそりゃ。刹那圭介さん、謎は残っていた。ちょっとあいつらが言っていたことに違和感が感じるな。アルコール 8% とか、ね、エンディング来ちゃったよ。伏線は、伏線は。というわけで今回はネームエントリーで最終回っていうか、パート的にこのパートめっちゃ短いんですけど、配分おかしいの実はこのネームエントリーっていうのはエンディング2つあるんですよね。あ、これ見て、女神幸子、魔王たけし、主人公刹那圭介、ヒロインサイドン京子、戦士ブロックヨシオ、魔法使いすでにアラサー、主人公の母のクソババア、主人公の父飲んだくれ、中村の子供喫煙者 A 子、中村のおばさん一気優子、中村のおじさんサーシェス、中村の神父サチコラブ、中村の道具屋ゴリゴリ店長、中村の宿屋ソイネジジ、中村の犬ブリッコ犬、柏村の村長、柏村権蔵、柏村の神父ソン、
カシムラのばあちゃんピンキリコ、カシムラの猫ジョージ、カシムラで栽培している野菜欲望いい加減無理ついていけわあちょっと待って、気づく水工場の赤い魔法使いと青い魔法使い飛ばしてる、二人飛ばしてるやん実はこれマルチエンディングでもう一つエンディングがあるんですよ。もう一つのエンディングを達成見る条件っていうんが、このネーム全部全員にネームをつけると、つまり赤いやつと青いやつつけたらエンディング二つだった。あなたの名前哲学休息でいいやん。よいしょ、はい、刹那警察です。私は使われています、言うたんやん。そう、しょうがないで、説明にしとこう。オッケー、あと2人至らんかったんじゃねえ。むスペシャルサンクス説明、ここでスペシャルサンクス使われた、ここでもネーム使うんかい。あ、というわけで、もしかしたら、もしかしたら二つ目のエンディング見るかもしれません。まあ二つ目のエンディング見てからこそのネームエントリーかもしれませんからね、わかりませんからね。時間も余ったし頑張ってみよう。Thank you for playing。 この4人です。1ヶ月後、あ、後日談あるんじゃん。これ刹那圭介はいらっしゃいませんか。ああ、家に戻ってきてる。久しぶり、元気だった。サイロン京子、久しぶり、元気だ。最近やっと落ち着いてきてさ、ずっと暇がなかったんだよね。そうなんじゃ。今暇？これからいい加減にしろで、お茶でも飲みに行かない？行くー。よし、じゃあ行こうか。どうしたの？え、変わったって？うん、変わった。変かな。変じゃないよ、めっちゃ可愛いよ。うん、ありがとう。でも私は変わらない君が。じゃあ行こうか。なんだ今のは、なんだね今のは。めっちゃ伏線残してるやん。ネームエントリー2とか出るのかい。ネームエントリー67分の67。え、どのモードで当たりますか。なんか出てきたっす。なにこれ、めっちゃ気になるんですけど。はい、というわけでこの傷薬工場に戻ってきました薬を作ってない傷薬工場に来てきましたよ。ね、全員の名前つけれてないって言いましたが、こっちの赤いやつとこっちの青いやつですね、この二人に名前つけれてなかったのを思い出しました。いろいろ探索というか模索というか、なんだろうね、まあ調べた結果この二人の名前の付け方が分かったんですよ。まずこっちの赤い人ですが、これ最初慣れ慣れしいぞって言われて名前を喋りかけたんですが、こうお前ごときに名乗らなきゃいけないんだよって言ってましたが、これをちょっと連動してみましょう。ちょっとしつこく聞いてみましょう。そしたらこんな感じでメッセージが、5回目かなこれ。お前もなかなかしつこいな。というわけで、まあ赤い魔法使いの名前が決めれると。ようやくね、こういうしつこく迫ったらちょっとさ出れるんですわ。だからね、名前はちょっと待って待って、積んでレディにしましょう。はい。こうちょっとね、最初の方はツンツンしておけどね、ちょっと何度も猛アタック仕掛けたらね、出れてくれるんですよ。見た目通りに燃えております。見ての通り熱いぞ。おお、出れた時の思いが熱いんだろうな。よっしゃ。でもってね、この青い人の方ですが、この人はあの赤い人に名前を付けれたら自動的に
こんな感じで名前を喋ってくれるようになるんですよ。なんで無口だったんや、さっきは。集中しとったんか。そんなに集中しないお前の氷は作れんのか、バカ野郎め。バカ野郎は言い過ぎ、青い魔法使い。赤と青っていうのがなんか対極的で面白いところ。もっちゃん、もう見た目なんかもう気にせず名前付けたったわ。多分名字もこやまって言うんだろうね。もこやまで、あだ名もっちゃん。もう、冷やすのが好きなの。多分俺がもっちゃんで名前付けたところでさ、このキャラクターからもう完全に冷めた目で見られとると気がするんやけどな。というわけでまあこの二人に名前を付けることが完了したわけですね。そこ。母の守り。グスババのぬくもりを感じた。そんな感じんでいいわ。どうも、暴れん坊のサンタクロースです。宣伝というプレゼントします。この動画は刹那圭介の実況動画です。刹那圭介のチャンネル登録がしたいという方は俺をクリックしてくれ。皆さんのチャンネル登録お待ちしております。ジングルベール、ジングルベール、腰にくる。